のその慎重さっていうかやっぱり心配ですよね。僕はねあれを思い出したんです。映画の大脱走って映画で地下に穴を掘る19メートルでチャールズ・ブロンソンが中心になって掘っててこれ一番頼りになるってやつが穴が全部できた時に突然パニックになって俺は出らんないって言い出す。そうですね。だから一番頑強に見える人がそういう弱点持ってるんですよね。まあレスキューの方が降りてらっしゃるので、まあ場合によっては順番は入れ替わったりも。そうですね。現場でね状況を見ながら。この3つはねものすごくどんなにマッチョでも普通言われてるなんか立派な人だとかって言われてても何かを襲ってくるっていうことは映画の上で非常によく出てましたね。